'Cause I'm thinking of your love, thinking of your love. はい、皆さんこんにちは。7月23日土曜日、週末の楽しみ、直江ガレージです。いかがお過ごしでしょうか。暑いですね。今日もね、この自動水やり装置をバックにねホースを固定してるだけなんですよ。これでこの霧状態にして、ここにこう植物に当てながら自分もちょろっと当たるっていうのが、最近のこの夏の楽しみということになっております。なってるんでしょうか。まあなんかこの感じがね、最近いいなと思っておりまして、いやとにかくでも暑いですね。暑くてもう熱中症も気をつけなきゃいけないしね、マスクもしなきゃいけないらしいし、もう世の中いろんなこと起きてるし大変なんですけども、でもですね、ここで落ち着いてね、よく考えられるかどうか、ここが勝負ですので、ぜひ、皆さん、暑いですけど頭はクールにってこれよく言いますけどね、そんな感じで、過ごしていきましょう。で今回はね、いろいろあるんですけど、今回は先週3連休だったじゃないですか。の時に、以前にもね何回か言ってるんですけど、東京ドイツ村にキャンプにね行ってきましたんで、その時の動画をこの後に編集して切り張りして、今週の直江ガレージにしようかなと思っております。ずっとね、先週なんか梅雨の戻りみたいな感じで天気悪いの続いてたんですけど、その時だけスポットで晴れてくれまして、ただ夕方ね結構こう夕立が降って、それもそれで盛り上がったんですけど、フジロック的な盛り上がりっていうんですか、あったりして、でもやっぱ面白かったですね。本当ね、この世の中も混沌としてますんで、自分がこう落ち着けるようなこととかものとか、そういうのに触れて時間を過ごすっていうことが一番のリラックスする方法だと思いますし、いろいろ忙しいですけど、なるべくそういう時間を増やして乗り切っていこうということですね。あとは本当にこのちょい10分15分ぐらい凍らしたビールが最近めちゃくちゃうまいですね。凍らしといて風呂入っといて飲むと、ただのおっさんですね。すげえ普通のこと言ってるってちょっと今思いましたけど、ということで、ドイツ村キャンプ動画どうぞご覧ください。はい、どうも皆さんこんにちは。7月17日日曜日、週末の楽しみ直江ガレージです。今回はキャンプに来ております。千葉県にあるんですが、東京ドイツ村のですね、ドイツ村の中のジージの森という、キャンプサイトに来ております。もう一杯飲んでですね、いい感じなんですけれども、こんな感じでですね、はい、今回は割とこう奥の方にテント張りまして、こんな感じでございますね。なんか天気がね降ったり止んだりなんですけど、それもそれでまたいいかなということで、こんな感じになっております。今回の混み具合全然混んでないですね。こんな感じで園内になっております。昨日の夜すっごい雨降ってたんで、多分昨日泊まった人はいないと思うんですよ。クローズになってたと思うんですけど、それもあって、テント張るのも
なんかすんなりできまして、入れ替えがね、非常に久しぶりのキャンプでいい感じでございます。まあまたちょっとぼーっとしてですね、夕方頃からこれバーベキューをやって、また飲んで食べて飲んでとやろうと思っております。これからじゃあ焼きそばを作りましょう。もやし焼きそばということでね、お肉入れて、よし、こんなもんかな。お、雷が鳴ってる。なんか嫌な予感すんな。はい、さっきの大雨もすっかり止んで、もう、一面の青空なんですけども、時刻は6時30分、夕暮れに向かっております。今私は夕日を浴びております。でね、ご飯今炊いて待ってるんですけどね。これ飲んでこれ飲んで気分よく過ごしてますけどね。いやー、やっぱり大自然はいいですね。本当にこう、まあ、今これスマホで撮ってますけど、ほぼスマホも触らずにデジタルデトックスおすすめですね。さっきこうマインドフルネスっていうんですかね、7秒吸って8秒吐くみたいな、これ私が撮ってるやつ、ここに影が映ってますね。やってたら寝ちゃいましてね、こんな幸せあるかなと思いました。ということで、これからまだこれからまあ夕飯ですね。夕飯食べながら月を眺めながら、星も出るかな、ゆっくり寝てですね、明日またお会いしたいと思います。それでは皆さん、良い週末お過ごしください。お疲れ様でした。はい、おはようございます。7月18日月曜日、海の日です。海の日ですが山にいますということで、まあいろいろ、まあ目覚めは結局はいいんですけど、まあ暑いっていうのとね、少し寝苦しかったっていう感じでございます。まあ今日はお昼頃までゆっくり遊んでですね、で日常生活に戻っていこうかなと思います。では皆さんの3連休はいかがだったでしょうか。リフレッシュされたことと思いますが、次のキャンプが楽しみです。はい、ではまたお会いいたしましょう。